はい。ですね。申請用、バレーピーク申請用の動画を撮ります。3、2、1、スタート。はい、最初はスキップです。このゲーム、ロードが終了すると先行入力が効くので、そのまま前へ進みます。このゲームはですね、簡単に言うと、ロッククライミングのゲームです。出っ張ってる岩を掴んで山を登っていくゲームです。で、本当でも簡単ですね。分かりやすいシステムですね。登るだけ。全部で6つ山があるので、その山を登る、全部登るカテゴリーです、これは。で、住民は全てカエルです。可愛いですね。で、それぞれにルートが設定されていて、今は銀色のルートを通ってます。よいしょ。で、ルートを通るとスタンプラリーが押されます。スタンプラリーを取る、3つ集めると、アイテムをもらえるので、おっと、ほい、ほい、ほい、はい、よし、はい、これでね、3つ集まったので、これでアイテムが手に入ります。2個目の山は途中管理ですね。で、ここで、スタンプラリーをね、グライダーと交換します。ここでバグを使って、よし、いった。グライダーを乗ってる時にスペースキーを押しっぱなしにすると、それだけでね、つかグライダーがふわっと地上に降りた後ふわっとするバグがあるので、それを使ってちょっとだけ短縮します。よし、2つ目の山ですね。よいしょ。で、全部で6つの山と言いましたが、難易度は、1の山、2の山、3の山が2つ、で、4、5です。どんどん登っていきましょう。このゲームね、すごい景色もいいですし、登山っていうのをね、ロッククライミングっていうのをね、体験できる。とても面白いゲームとなってます。ただね、実はこれ無料でまだ遊べます。ただデモ版なんで、こっからまたいろいろね、更新されるのかもしれないと思うと、とても楽しみです。はい、よいしょ。はい、これで3つ目の山登頂完了ですね。うわわ、向こうの銀色の壁ですね。銀色のルートを通ります、次は。いるかな？電話は無視します。次に地上に足をつけた段階で、よし、OK。ここで電話を取ります。で、ここで右の選択肢を選ばないと別カテゴリーになります。3つ山を登った段階でもう帰るって言われるんですけど、そのまま残り続けます。よいしょ。はい。はい。で、この山は、よいしょ。今、銀色のルートを取ってるんですが、この後、ルートを変更します。よいしょ。おーっと、待って。とまずいぞ、これは。いけるかな？はい、ちょっと戻ってきた。オッケー、間に合ったな。で、さっきまでやんなかったんですけど、実はこのゲーム両手使えます、ちゃんと。私が使ってなかっただけで。ただもうコチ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 やってると、嘘やろ？なんで今？待ってください。ちょっと待って、まずいぞ。
乗るとが一番早いので、はいはい、その時にルートは金色が多分一番楽なルートです。で、おっと、なんでどうした？どうした？暴れるな、暴れるな。金ルートが一番楽です、基本的には。あれ、ちょっと待って待ってください、ちょっと待って、一回イカ付け、はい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 、ちょっと待って、おーね、これ死ぬ、何も見えん。よし。よし。よし。よーし。最初から赤いた方が早い気がしてきた。まあでも申請用なんで、もう一発撮りですよ。こんだけミスっても。ちなみに、ちゃんと走れると、多分10分以内ぐらいで終わります。一発で終わると10分ぐらいで終わります。わあ！掴めた。よし。オッケー。で、待って。え？あれ掴めるかあれ。掴めた。いけたわ。やってる方もね、これあれいけたっけってなるんですよね、このゲーム。うわっちょい、OK、いけたわ。
まあね、ある程度失敗しても15分以内には終わるということで。お次の山、次で最後です。で、登って登って登って、ほい、これ一番実はあの最後に3番目のレベルを残しているので、5番目の山の頂上から飛ぶと3番目の山の中腹から始まります。なのであまり難しくなく登れます。それでも結構難しいがあるんですが、レベル3以降から結構ねいろんな登らせ方してくるんで、よいしょ。はい、というわけで、この後選択肢が出て左側を選びます。はい、で会話があり安定したらタイマーストップです。ただし、まあ、まだ SRC に、ね、カテゴリーがあるわけではありませんので、自分ルールってやつですね。はい、というわけでここでタイマーストップになります。ちょっとミスもあったけど、本番もう3分ぐらい早くなります。3、4分かな多分。はい、というわけでお疲れ様でした。これで申請します。